公演で演舞をさせていただいてきました。その度にずっとずっといいよよこい、いいよさこい、その思いを込めて踊らせていただいてきました。4年間ここで踊ることができなくなったんですが、こうやって久しぶりに皆様とこの喜びを分かち合えることを心から嬉しく思っております。今日皆様に見ていただける念願のこの五流という踊りは、実は東日本大震災があった年に2011年になりますが、国友が癌の末期で病室で、亡くなる1週間前に、日本の皆さんが本当に辛い思いをしているから、少しでもよさこいの踊りを作って、5つの竜が、大自然を司る竜たちがこの世の中をまた幸せな方向に導いてくれるような、そんなエネルギーを踊りで表現したいんだと1週間前に夢描いた作品を、今こうして5年目になりますけれども、みんなと一緒にこの広島の地で踊らせていただける運びになったこと、とても運命的なものを感じております。きっとこのフラワーフェスティバルがみんなの心の中に花を咲かせて、草木一本生えないと言われていた広島がこのように笑顔あふれる街になった、そのエネルギーを後押しするような心を一つ一つが花になって未来につながっていけますように、そういう思いが詰まった広島フラワーフェスティバルのまた新しいスタートを、皆さんとご一緒に心拍子、手拍子、足拍子、魂拍子で踊っている私たちだけじゃなくて、見てくださってる皆様とご一緒にエネルギーを作っていきたいと思います。どうかどうかこの一緒に作るエネルギーが先々まで光、エネルギーを広げていくきっかけになりますように、全身全霊込めて踊らせていただきます。どうぞご声援よろしくお願い申し上げます。構え。広島より平和への思いを込めて、須田イザナイレ合流。
皆さん、本当に本当に今日は嬉しかったですね。いろいろなことを生きてきて、一生懸命生きてきて、今日こうやって皆さんと出会えて分かち合えたことに本当に心から感謝してます。世界中の人が日本に来てくれて平和について考えたり、こうやってお祭りを真剣に取り組んでいるスタッフの皆様や踊り子の皆さんと姿を見て、市民、県民、日本全国の お客様が応援をしている、これこそ日本ができる世界平和の小さな小さなでも確実なアクションの一つじゃないかと思っております。これから先も広島フラワーフェスティバルが、金彩よさこいが多くの方々の心の支えとなっていくお祭りでありますように、願いと祈りを込めて踊らせていただきました。菅いざなり